いてる、何これ。あー、痛い、つまんでるだけなのに、なんで痛いの。痛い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 、有刺鉄線のような指。あー痛い痛い、すごい痛い、これもう今日一痛いです。凝りすぎですね。でも下がりやすくはなってきたんで、すごい痛い、何これ。あー、つまんでるだけなのに、なんで痛いの。皮膚病。いや、違います。結ばれてるような痛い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 、有刺鉄線のような指。そんな言えてないですか。こっちもやりますね。血出てないんだよ。針金の音が。すごい痛い、これ、はい、もう今日一痛いです。そうですか、でも頑張りましょう。やっとけば。痛い慣れない。痛いの挟んで大丈夫ですか。耳行きます、肩こりに。あ、痛い痛い、これ痛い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 
ないですか、大丈夫です揉んでるだけですよあびっくりした、あ痛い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 でもここだいぶ柔らかさ出てきましたよ。ああ、よかった。うん。よかったですね。あ、でもだいぶいいんじゃないですか。こっちのポリはだいぶほぐれましたよ。そうですね。うん。痛いですけどいい。あ、痛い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 。ここあ、痛い痛い痛い。痛い。でも動くと絶対もっと痛い。痛い。5回ぐらい痛い痛い痛い、あもうすごい体にまずに死後硬直なんでもう動きが良くなったじゃないですか、どうですか、あ、そうですね、こっち行きやすいですよね、まあ、いいんじゃないですか、はい、吸って吐いて、あ、痛い、あ、痛いね、はい、ゆっくり呼吸します、あ、痛い痛い痛い、あ、痛い痛い痛いですけどね、はい、ゆっくり、あ、痛い痛い、なんだこれ鎖骨と耳が衝撃的で衝撃な痛さですね、はい、はい、うん、これでちょっと起きてみましょうか、はい、はい、すみません、ゆっくり体を起こしてください、はい、はい、塊叩きますね、痛みっていうのは、そうですね、ちょっと痛いぐらいで、うん、ちょっと痛いぐらいで、またそうですね、あの完全にふにゃふにゃにはなってないんですけど、うん、ただまああれですね、すごい姿勢良くなってますよ、視界変わりましたねこの辺見てた気がする、はい、高さがね出ましたよね、背中がね、あのちょっと立ってみていただいてもいいですか、はい、うん、あ、立った姿勢で見てもやっぱり良くなりましたよね、姿勢がね、うん、そう感じる、あの肩上に耳があるのがいい姿勢なんですけど、この肩の真ん中の線から耳たぶの線がつながるっていうか、やっぱさっきはこう前に入ってこう、そうそうそう、肩もこうなるし首も前に出るみたいな感じだったんですけど、ここ向いてもらったらいいのかな、取れてますか、この背中のラインとかが取れるといいんですけど、ちょっとやっぱこうスマホ首が、あ、スマホ、うん、なったり、ちょっとね、やっぱりこう反り腰になってしまったりっていうのが、今見ててもちょっとお腹がね、出て見えちゃうとかにはなってる感じがありますね、はい、今だとこうスーッと割と一直線上来てる感じで、はい、立てても楽だと思うんですよね、軽い、首も多分だから動かしやすくなってると思うんですよ、こう上げたりですとか、あ、確かに、はい、そうですね、今までもう食いパキってなりそうで動かしてなかったので、この状態からだとやっぱ後ろに持ってこれないので、はい、多分今だとスッと上がるっていうのが大きな変化かなと、はい、はい、ありがとうございました、はい、はい、あ、お疲れ様でした、お疲れ様です、はい、今日またね、いらしていただいて久しぶりで、はい、全体では90分ぐらい、はい、やらせていただいたですけど、はい、はい、体の感じとかご気分どうですか？あ、もうすごい生まれ変わったよ。はい。多分今日薬寝れると思う。あ、そうですね。うん、いつもやっぱり十分に動かしてなくて、うん、眠りが浅いとかだるいっていうのもあるんで、あ、結構こう体整体すると普段動かさないところまで関節持っていったりとかするので、うん、いい感じにこう疲れが出ますよね。うん、はい、いい感じに、しかも体が温かいです、うん、全身、うんうんうん、冷えてましたよ、あ、本当に、本当に足にしても、うん、手にしても冷えてたんですけど、はい、やっていくうちにこう温かさも、あの動きの良さも出てきて、はい、柔らかくもなって姿勢もね、良くなりましたよね、うん、良かったです、はい、あ、まあ、今だんだんやっぱり普段の癖があるので施術直後より少し顔また前に出てきちゃったんですけど、全然わかんないよ自分、はい、そうですね、やっぱこう1年間の疲れがね、多分やらないでした期間があるので、はい、自然とやっぱその悪い癖が、姿勢が、癖がついちゃうので、直後はすごくまっすぐだったんですけど、また今ちょっと普段の感じで着替えたりなんかしてるうちに、なんかまた戻ってただまあ意識的に、例えば今こういうところとかで
こうあれですね、なるべく背中全部つける感じ、頭から腰から、はい、こういう難しいんですけど、まだ使ってない方だとぐーっとこう動かしていただいて、こうなるべく全面をつけるつもりっていうか、どうしても、ね、足の方とかもそうそう、その辺がね拭いたりするんですけど、そこをこう意識して腹筋を締めてつけるみたいな、で顎もちょっと引いて首の後ろもつけるみたいなイメージですね、はい、意識的にこういうことやっていただくとバランス取れます。あ、頑張ろう。そうそうそう、これやってると、あの自然とこれ離した時、ね、離した時にはーってやらないで、このままの姿勢でちょっと前に出てこれをキープするみたいなつもりで、はい、はい、これが1日1回でもあると、多分やっぱなんかパソコンやったりスマホやったりしてるとこういう風になってきちゃうので、それがそのままリセットされないままいくと、だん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 それがもう癖が強くなって、こうこちらをそれにそれないっていう風になるんですけど、やっていくと、あの反ったりとかがしやすくなる。で、あとさらに言うと肩こり体操っていうのがあって、こうそうですね、90度で曲げていただいて、こっちでトントントンと両手でトントントンとします。10回ですね、7、8、9、10。で、そしたら今度はくるんとこっちにして両方そうですね、これも直角にする感じで、ちょっとやりづらいですけど、痛いですけど、これでトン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 ですね。これを10回、ここで下がってきちゃってるので上げていただいて、ここがね、右は特にね、辛いですけど、痛いですけど、やっていくと、でトントンって手でやる感じですね、はい、肘が当たりますけどね今やりづらい、姿勢が悪い方はやりづらいんですけれども、これやって癖にしていくと、ここの柔軟性とかも出ますし、あの肩こりしづらいし、姿勢にも意識ができて、だんだんこのさっきコンプレックスだった顔が前に出るっていうのも、あの改善できますので、やるようにしてください。はい、でまたその自分だけでケアっていうのだと、どうしても気がつかないところがあったり、疲れがたまる部分もあるので、またよかったら、ご利用くださいませ。ぜひぜひ、継続的にね、ほぐすっていうのと、意識して、あの、改善、姿勢を改善したり、ちょっと筋トレというかね、呼吸とかしっかりしていただいて、やってると、まあ、冷えにくい体とかにもなりますので、はい。またよろしくお願いします。今日はありがとうございました。この動画が良かったら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。